交通の要所になっていてもおかしくない。しかもあれはいくらでも中はパンケーキを上手に引き受けた。ゲーンの話だとここら辺だね。ゲーンはなぜこんなところ。あの時すごい額だな。この橋がある。対価はフリーレン。わかった。ゲーンはこれからどうするつもりなの？